はい、おはようございます。今日は初めてのメバル釣りに来ました。今回大先生に誘われたので初挑戦でメバルやってみたいと思います。はい、フライチですけど出航です。大先生が私の仕掛けを見ております。200ね、OK。はい、2回目のポイントですけど、ちょっと深まったみたいですね。60メーターぐらいですか？ああ、来てる来てる。すごい引きだった、漕いだとか。まあまあ来たよ。よいしょ。先輩釣っております。音です。おお、いけそうだな。はいI'ma give it to you G straight and I'm now beast. I am not a human being. Ballin' like Kareem, sippin' on codeine. I lean with it, rock with it, got coke dreams. Boom, back, boom in the trap. When trap needs house, get a trap house. Got two stacks. Throw it in the strip dancer. Big booty hoe said she.
やったってやったって大きさでないよ。いややっぱ化け物だなおい。いやおめでとうだよ。おっしゃ、だいぶ大食いしたかな。もういいか。何匹ついてますかね。あー、落ちちゃった。まあまのサイズ落ちちゃった。あららら。おー、いいサイズ来た。やっと5歳2サイズ来たよ。あー、バレた。カモあー、カモあれこれ繋がっていくけど1匹落ちたんでね。あー、1匹落ちた。あれダメだ。あー、どうだべ。あー、ついた。だけど1匹落ちたの。それでも3本ついたらいかった。やっと。おっしゃー、いかったやったぞ。よっしゃ。